心身です。心身。上国産の霜降りだと心身。心身なんだろうね、心身ってここに書いてあるんだけど、赤身の、赤身のあっさりした柔らかいお肉です。できますよ。ね。そしてオリンジ。オリンジ。オリンジですね。使ってないから。塊が出てきたよ。ひき肉のタレ？こんなもん？いいよ。牛だから OK じゃない？好きに食べて。うまいな。うまっ。うまい。うまいね、この肉。やばい、うまいわ、これ。
らかい。ね、柔らかい。あっさり本当に。いいねこれね。油っぽすぎるとさ。うまい。ダメじゃん。ひっくり返したんだけど、ひっくり返したって言って。だよって言ってる部分がある。これやっちゃうかな。ちょっとニンニク落とす。もうちょっとタレ入れる。めちゃくちゃうまい。肉。最高。
かったね、この肉ね。